大学、そして日本大学の3校からなるバドミントンチームです。チームの皆さん、どうぞこちらにお越しください。大きな拍手をお送りください。チームの代表は松本豊君です。さあ、いいのが始まりました。今の率直な気持ちはどうですか？昨年、選手です。昨年の優勝というところで、結構プレッシャーを感じていることを先ほどおっしゃっていました。さあ、これからちょっと昨年の方なんですけれども、見どころをちょっと教えてもらえますか？今、空気を温めて新しいです。日本は今回、1500人です。1日の始まりに日本の文化を過去から今未来にかけて見えていく日本のカルチャーを僕たちの力でマッシュアップしてその世界観を取り戻してその世界観を取ることで新しい何かを得られるようになったなという思いで自分の経験しました。素晴らしいですね。映像になりそうですね。それでは作品の上映を早速したいと思います。デジタルハリウッド大学、東京工芸大学、そして日本大学のまどろみチーム作品ハッシュタグジャパン AM レイジです。 Let's check it out。
私たちは本当にこういうテーマを
それでは皆さんご覧いただきましょう。大相撲女子大学アップグレードチームで、作品名は祭り踊り祈り。 Here we go。次の舞台を紹介する前にちょっと